めっちゃ水着着てえあるじゃん。撮りますかそこで写真やだ。写真撮ったらじゃあパパの飾りはこれでいいですか？じゃあそこ行っちゃってはい。ママです。ママなんで戻ったの？ママここで待って。わかんない。浅いところでなんか来ちゃう。なんかできるじゃん。そんな。浮き輪持ってきた？できた。でっかいやつ。パパと入ろう。ママとね、2人で入る。まだね、すっぽんぽん。また彼が来る。泳がね波がすごいね。アイリかね、まあね、海行った時こんぐらいの波なの。こんなに波なかった。じゃあダメなんだよ。水着で入るの？水着でおるって。そう。水着の服はないの？ほとんど。確かに。じゃあどこでやりますか？砂遊び。じゃあそこじゃ。どうぞ。いいの？中入っちゃダメ。ペチャペチャしてる？あやっていい？あやって。どこあい？なんか出てくる。めちゃくちゃ深い。海がめちゃくちゃ深い。やばくね？カニが出てくるよ。やめてくれさ。チンアナゴが出てくる。めっちゃサラサラなんだけど。やだ、気持ち悪い。ここにも。気持ち悪い、気持ち悪いよ。いや、待ってない。ここまで水が来るんで。うわ壊れた。
棒立ててからね、なんていうんかな。足がパパじゃあでっかい山さあやってから棒立ててからやろうや。こうやってアイリ埋めようか。わあパパ。やめろわこう回すんよ。回すね。こうやってね。戻ってね。こうあ、そう。そうそうそう。はーい。ここ行きます。あまだはい。やってやべ。あ、オッケなんかこれポッキーみたい。ー。もうじゃあ、じゃあもう一回しましょう。一回チワワやります。よし、ゆうきアイリ埋める。おーいやめてよちょっでもね、気持ちいいアイリやってみ。じゃあ、ここにちょっと寝てみるさこうして。み。あれ、スコップは。アイリここに。スコップ。では、ね、やだえ、やだせいや埋めようって。やだよいしょ。よいしょ。やだようわーいやだやだやですやでアイリを埋めて。あったかい？温泉入っていいですかね。目に入ったよえ、目何あるの？やばアイリの形ずーっとね。髪が入る。髪の毛。やだじゃあ、あなた枕作ってあげましょうあ、。そうだね、そうだね。よい。アイリ初めて埋めてもらったんじゃない？え？アイさん、これちょっと写真に残さんやん。なんか水が流れるさ、道とか作るよったりせんやん。あ、でも今日あれよ、海があれそれが全部そうなの。どうですか。もういいね。はい、いいよね。写真撮ってもらったよく写真撮った。ちょっと待って。撮っていいよ。でもなんか動くの起きれる？起きれんのあれ。動かんの？おお。海行くの砂だらけ。これ何作る。見てここにね通してねこうやるんよ。ここにアイリがおってでバーってどういうこと。ここさ通るじゃん水が。こっちにアイリがこれなんかねここに入るの作ってからそこまで水来るの。水来るの、そこまで。来るよ。あ来たかも。あ結構ね深く使って掘らなきゃいけないんだよね。そうそうそうはいあれ
来た来た来た。うわー、すごい楽しい。うわ、すごい。ここで手も洗う。はい。泡ってゴミでしょ。で、これめっちゃ泡つく。確かに。もうこの水は一生出ていかないって。あ、来た。そうで来ない。魚が泳いでくるあ魚が泳いでくるー！で、魚おる。今？おるよスコップ。いいかもあ、お風呂が。